この中にお医者様はいらっしゃいませんか？ちょっと君、はい。どうしたんだい？はい。前方の座席でお客様が倒れられまして。なるほど。その患者の意識は？意識ですか？意識は呼吸は？呼吸は、確かしていた、吐いたりなどはしていないのか？吐いてはいた。落ち着け！お前が今、パニックになっても何も始まらない。その間にも患者は苦しんでいる。お前は今、落ち着いてこの出来事に対処する。それだけを考えろ。はい。わかりました。お客様は、意識はある状態で、お腹を押さえた状態で倒れられています。なるほど。わかった。では引き続きこの機内に医者がいないか探したまえ。はい。はい。すいません。お医者様ではないんですか？私は医者じゃない。何なんですか？私は自作の T シャツなどを売っている営業マンだ。なんやお前